静岡鉄道では本日のイベントをきっかけにますます電車を好きになってもらいたいという思いから小学生のゲストを公募いたしました。多くのご応募をいただいた中から選ばれたお二人を紹介いたします。まず静岡市立清水宇野第一小学校6年友野俊太くんです。続いて女の子代表静岡市立横内小学校3年川崎ゆずかちゃんです。可愛らしいお二人に